防衛装備庁が、ついに、レールガン研究結果を動画で公開したとの情報をキャッチしました。今回は、このレールガン開発と日本技術力を詳しく見ていきます。ネックになるのは大電力で、この解決策も今では出てきてますよ。当初防衛でレールガン配備されると防衛力強化になりますし、中国もロシアそれに、北朝鮮、なんだかやめての声が聞こえてきますね。12月1日、防衛装備庁は公式の YouTube チャンネルで、現在研究中のレールガンに関する動画の公開を行いました。ロボットアニメの武器みたいですが、レールガンは、従来のように、火薬の爆発力を使う方とは根本的に異なっていて、電気の力で弾丸を加速させる方です。世界の多くの国で、未来の大砲として研究されていますが、日本は、今年10月に、世界で、初めて洋上射撃試験を行いました。つまり、一歩リードした位置にいるということです。レールガンの研究の担当部門である陸上装備研究所を訪問し、開発の現状や想定される用途などについて話を聞いてきました。まずは、未来の大砲レールガンの基本的な能力について確認します。前述の通り、電気の力つまり電磁気力によって弾丸を打ち出す大砲です。試験中のものは、砲の全長が約6メートル、砲口径は40ミリメートル四方ということですから、砲の大きさに比べると、弾がとても小さいと感じられますね。6メートルと4ミリメートルですからね。1500倍ということになります。同サイズの火薬式火砲と比較してみますね。陸自で最多使用されている榴弾砲は、砲身長約6メートル、口径155ミリメートルですし、海自の藻が身型護衛艦などに搭載されている艦載用単装砲は砲身長約7メートル、口径127ミリメートルです。これらと比べると、砲身の長さに対して、弾の口径がとても小さいということがわかります。ただし、レールガンの弾丸は非常に高速で射出されます。試験中のものは、秒速2297メートルつまり、約マッハ7、地上で約8568キロを叩き出すそうです。前出の火薬式火砲の初速は秒速約800メートルですから、文字通り桁違いというわけです。弾丸の威力、運動エネルギーは、重量×速度の2乗で計算されますから、小さくとも破壊力が低いわけではありません。また、超音速で飛び出す弾丸は、射程も桁違いに長いそうです。このようなメリットの数々を考えると、レールガンは、極めて高性能な砲と言われるのも当然と思われます。しかし、この開発には、大きな問題が存在していました。それが、エロージョン、エロシオンと呼ばれる砲身の摩耗です。大電流を瞬間的に流し、マッハ7の超音速で弾丸を射出するせいで、電流による加熱が生じ、砲身内部が激しく削られてしまう現象です。要するに素材が劣化するということですね。エロージョンが発生すれば、レールガンの動きにも悪影響が出てくるでしょうね。ちなみに、アメリカ海軍が2021年にレールガンの開発を事実上中止した理由の一つがエロージョン問題だったとも言われています。アメリカが開発をキャンセルした兵器を、日本が開発に成功したということになりますね。アメリカは、これを知って、どう感じたのかも気になるところです。では、日本は、この問題にどう取り組んだのでしょうか？レール、砲身の素材変更と電流の流し方を変更することで、エロージョン問題を克服したという話です。素材変更ですが、これまでは、導電性や加工がしやすい理由から、主に、銅を素材として使っていましたが、導電性が高く、しかも、摩耗に強い素材に変更しました。電流の流し方については、瞬間的に、大きな電流が加わらないように工夫したそうです。この変更によって、日本のレールガンは、秒速2000メートル以上の弾丸を120発まで発射することに成功しました。この発射後に方針を確認したところ、目立った損傷は全然なかったということです。
変更は見事に成功したということですね。では、日本はレールガンをどんな用途に使うつもりなのでしょう。防衛装備庁の動画では、車載型や艦載型が敵艦艇を攻撃する様子や、落下してくるミサイルを迎撃する様子が映っていました。公開された資料でも、対艦、対空、対極超音速ミサイルを将来構想として示していますが、こうした用途には、すでにミサイルという兵器が存在していますよね。ということは、どうやって差別化や役割分担をしていこうというのでしょうか。レールガンのメリットは、コストやサイズの利点が大きいことです。複雑なシステムで構成されたミサイルは、サイズも大きいし、第一効果。一方、レールガンの弾丸はミサイルより小さいし、値段も比べると安いそうです。小さいので、大量の弾丸を持参できるし、大量使用も可能です。小さい弾丸は、レーダーにも捕捉されにくく、迎撃されにくいということもメリットと考えられます。ただし、当然、ミサイルにも長所はあります。長い射程、高精度な誘導能力があるので、ピンポイント攻撃が可能といった点です。ですから、ミサイルとレールガンそれぞれのメリットを十分活用できるように、多層的な運用を考えていると見られるのです。現在は、一発ずつ単位することで、技術的課題を解明するための試験を行っているようです。今後のスケジュールとしては、連射や電源、弾丸の安定飛翔などの課題に取り組むとのことでした。単なる発射機から砲システムへ、より実用的な防衛装備品に近づけていくことを計画していると思われます。動画で公開した現在の砲も、そのまま実戦に耐えるようなレベルではなく、あくまでも、レールガンの基礎技術を確立するための試作機ということです。最終的には、運用目的やプラットフォーム、車両や艦艇、または地上固定式などに合わせて、大きさや弾の口径も変化していくことになるのでしょう。では、実戦配備はいつになる見込みなのでしょう。具体的な明言はありませんでした。しかし、レールガンについては、防衛省の資料には早期装備化と記載されているので、研究サイドとしては、技術の積み上げと実証に力を注いで、実用化に貢献していく予定とのことでした。では、レールガンについてのネット上の様々な意見を紹介してみます。現在の軽量高初速砲弾では、水平線を超えるくらいの大遠距離を飛んでいたら、空気抵抗で速度が落ちるから、威力もガクッと低下してしちゃうよね。空対艦ミサイルも艦対艦ミサイルも、射程距離はどんなに短くても 200km はあるから、射程 500km 以上のミサイルやマッハ5で飛んでくるミサイルやレーダー探知から逃れるため、変則的な軌道で飛ぶミサイルも実戦配備されている。10km まで接近してから射撃したところで、現代戦では、そんな距離に近づく前に戦いはジエンド。尖閣諸島や台湾を念頭に置いた海上戦闘では、沖縄や第五航空団基地より、中国軍基地の方がはるかに近いから、大量のミサイルが飽和攻撃で使われることは簡単に予想できる。雨のようにミサイルが降り注ぐんじゃないか。艦隊にイージス艦があったとしても、防衛能力をはるかに凌駕しているミサイルを全部迎撃することは非常に難しいだろう。時速 8568km で射程 200km。ということは、射程限界の 200km 到達まで84秒かかるという計算になります。弾丸は推進力を持ってないから、84秒で 200km まで飛んでる間に、重力の影響で 34,500m も自由落下してしまうんですね。静止した大きなターゲット相手なら、コンピュータに計算させて命中させることも可能でしょう。でも、マッハ7のスピードだとしても、動いていて、しかも、遠くにあるターゲットに当てるのは無理でしょう。個人的には、マッハ7の弾丸より、レーダー探知を避けながら飛んでくるマッハ5のミサイルの方が脅威じゃないかと思うんだけど、などなど、皆さん詳しく調べて考えてらっしゃいますね。素人考えですが、レールガンには大電力が必要なんですよね。その電力はどこから持ってくるのでしょう。
艦艇に搭載する兵器ということは、乗せる艦艇に巨大な電源が必要ということですよね。まさかソーラーパネルを甲板に広げるわけではないだろうし、と単純な疑問を浮かべてしまう私でした。